コツコツ頑張って、ついに資産1000万、2000万円を突破した50代の皆さん、心の中で、貯金ゼロの同世代よりはマシだ、勝ち組だと、少しほっとしていませんか？実を言うと、そのほんの少しの優越感こそが、あなたを一生、まっそうにとじ込める最大の原因です。資産が2000万からピタッと増えなくなる人には、ある残酷な共通点があります。それは、無意識のうちに最悪な〇〇をしてしまっているということです。これを放置すると、インフレと税金に首を絞められ、老後下流へ真っ逆さまに転落します。今日は、小金持ち気取りの50代が陥る3つの狂った視線と、資産を食いつぶす〇〇の正体を、容赦なく暴露します。3000万円のアッパーマッソーへ、本気で抜け出したい人だけ、この先を見てください。それでは、出航します。ようこそ、お金と自由の航路へ。船長です。これまで、欲しいものを我慢して、日々の生活費を切り詰め、時には家族とぶつかり合いながらも、一生懸命に働いてきた。その結果として、銀行口座や証券口座の残高が、ついに2000万円という大台に乗ったとき、誰だって、深い安堵感と静かな誇りを感じるはずです。本当に素晴らしいことですよ。あなたは、日本の50代の中で、間違いなく上位の努力をしてきました。その努力は、決して誰にも否定されるものではありません。しかし、ここからが非常に危険な領域なのです。多くの人がこの2000万円というラインで足踏みをし、3000万円、5000万円という次のステージへ上がれずに、ずるずると資産を減らしていくという恐ろしい罠にはまります。なぜあんなに頑張って2000万円まで到達した人が、そこから先へ進めなくなってしまうのでしょうか。その穴の正体が、今日お話しする3つの視線のバグです。自分でも全く気づかないうちに、お金に対する視線が狂ってしまっているのです。順番に、あなたの胸に手を当てて、自問自答しながら聞いてみてください。第一のバグは、下を見て安心するという病です。ネットのニュースや週刊誌で、50代の単身世帯、丸割りが貯金ゼロ、老後破産寸前の残酷なリアル。そんな見出しを見たとき、あなたは心の中でどう思っていますか？ああ、自分は彼らとは違う。自分は2000万円あるから、まだ大丈夫だ。と、無意識のうちに他人を見下し、安心感を得ていませんか？そもそも、これらのニュースは、人々の不安を煽ってアクセスを稼ぐという、メディアの儲けの構造に過ぎません。私は、貯金ゼロの同世代を、否定するつもりは全くありません。無駄遣いだけが原因ではなく、この30年の厳しい社会構造や、人生の理不尽なトラブルによって、結果的にそうなってしまった方も、たくさんいるからです。だからこそ、メディアの不安ビジネスに乗せられて、下を見て安心したり、逆に動揺したりしないでほしいのです。この下を見て安心するという行為は、人間の心理として非常に危険な甘い罠です。なぜなら、下を見た瞬間に、あなたの脳内で恐ろしい言い訳が始まるからです。私はこれまで真面目に働き、無駄遣いを我慢して、よくここまで貯めた。これだけ頑張ってきたんだから、少しぐらい気を抜いても、罰は当たらないだろう。という悪魔のささやきです。その結果、どうなるか。いつも頑張っているから、という大義名分のもとに、ちょっとした自分へのご褒美を、無意識に正当化し始めます。今まで、ワンコインの弁当で済ませていたランチを、たまにはいいだろうと、1500円の豪華な定食に変える。駅から家まで、歩ける距離なのに、今日は疲れたし、少しお金もあるからと、タクシーに乗る。週末は、ずっと節約ばかりさせてきた、家族へのサービスだからと、理由をつけて頻繁に外食をするようになる。
マッサージやエステに気兼ねなく通うようになる。一つ一つは小さな金額かもしれません。しかし、自分は貯金があるから大丈夫という緩んだマインドが、これまで固く閉ざされていた財布の紐を決定的に壊してしまうのです。まるでダムに開いた小さなアリの穴から水がとめどなく漏れ出していくようにお金が消えていきます。冷静になって考えてみてください。2000万円という資産は決して上がりの金額ではありません。人生100年時代と言われる今、定年後も30年以上続く長い長い老後を夫婦2人で豊かに病気や介護の不安なく生き抜くための資金としてはまだ心もとない金額なのです。もし大きな病気をして保険適用外の治療が必要になったら、数百万というお金はあっという間に飛んでいきます。しかも今は恐ろしいインフレの時代です。物の値段が上がり続けるということは、あなたが持っているお金の価値が下がり続けるということです。あなたが2000万円あるからとほっとして足を止めている間にも、あなたの2000万円は静かに確実に目減りしていくのです。10年前の2000万円と今の2000万円では買えるものの量が全く違います。下を見て安心している暇など私たちには1秒もありません。続いて第2のバグです。これが冒頭で言った最悪な〇〇の正体でもあります。第2のバグは横を見て見栄を張るという罠です。そして資産を食いつぶす最悪な〇〇の正体。それはライフスタイルクリープです。日本語に訳すと生活水準の無意識な膨張です。これが2000万円の壁で人々を停滞させる最大の落とし穴です。多くの人がこの病に感染していることにすら気づいていません。資産が1000万、2000万と増えてくると、人間は不思議なもので余裕がある側に見られたいというかすかな、本当にかすかな見栄が芽生え始めます。もちろん誰が見てもわかるような派手な高級外車をローンで買ったり、全身をこれ見よがしにハイブランドで固めたりするような、そんなわかりやすい愚かな真似はしません。2000万円貯められる人はもっと賢いからです。しかしその賢さが逆に自分の首を絞めます。露骨な浪費はしない代わりに、生活のあらゆる部分のグレードをほんの少しずつ引き上げてしまうのです。これがライフスタイルクリープの恐ろしさです。劇的な変化ではないからこそ立ちが悪いのです。例えば毎日のスーパーでの買い物。これまでは特売の外国産豚肉を買っていたのに、健康に気を使う年齢だし自分たちは少し余裕があるからと、無意識にちょっと良いスーパーでちょっと高いお肉を買うようになる。オーガニックの野菜や少し高価な調味料を躊躇なくカゴに入れる。例えば洋服や持ち物。もう50代にもなって安物は身につけられない。同窓会や会社の集まりで年相応の恥ずかしくない格好をしなければならない。数千円だった服が1万円、2万円のものに変わっていく。時計やバッグも一生ものだからと言い訳をして数十万円のものをボーナス払いで買ってしまう。車を買い替えるときもそうです。近所の目もあるし、せっかくだからワンランク上のハイブリッドカーにしよう。安全装備が最新の方がいいからと、自分の皆丈以上の数百万円のローンを平気で組んでしまう。子供の教育費や独立した子供、そして孫への援助も同じです。周りの家庭も子供にこれくらいのお金をかけているから、おじいちゃん、おばあちゃんとしてうちだけケチだと思われたくないからと、見栄を張って際限なくお金を出してしまう。ランドセルや学習机、七五三の着物など頼まれてもいないのに高級なものをポンポンと買ってしまう。同僚、友人、ご近所さん、横をチラチラと見ては、自分たちは彼らと同じかそれ以上の生活レベルを維持しなければならないと、マイルドマウンティングという静かな見栄の張り合いに
無意識のうちにどっぷりと参加してしまっているのです。実は私自身も、かつては偉そうなことを言える立場ではありませんでした。車は10年以上の立物堅実派だったのですが、高級時計を4本も5本も集めるという見栄の罠にどっぷりとハマっていた時期があります。ケースに並んだ時計を見て、一人で悦に言っていたのです。しかしある日、ふと気がつきました。時計をつける腕は一本しかないじゃないかと。その実用性のなさと、自分のくだらない見栄に心底嫌気がさし、目が覚めました。大切な記念の一本だけを手元に残し、残りはすべて売却して、そのお金をそっくりそのまま投資信託へ入金した記憶があります。今、私の腕にあるのは、便利で実用的なアップルウォッチだけです。この見栄を捨てて入金力に変えた決断が、私の資産形成を劇的に加速させてくれました。この少しずつ生活水準が上がるという現象は、本当に恐ろしいものです。一度上がった生活水準は、脳がそれを当たり前と認識してしまうため、いざという時に元に戻すのがとてつもなく苦痛になります。まるでお湯の温度が少しずつ上がるのに気づかずに湯で上がってしまうカエルのようなものです。収入が上がったり資産が増えたりしても、それに比例して支出も風船のように膨張していくため、手元に残るお金は結局いつまで経っても増えません。このライフスタイルクリープが、あなたが次のステージへ行くためのエンジン、資産を増やすための入金力を根こそぎ奪い去っていきます。毎月5万円投資できていた人が、見栄のせいで3万円、1万円と減っていき、ついには投資に回すお金がゼロになってしまうのです。そして最後、第3のバグ、上に行けない決定的な理由です。2000万円で停滞する人と、3000万円というアッパーマス層の壁を越えられる人、あるいはその先の5000万円の準富裕層へ到達する人、この両者の間には決定的なマインドの違いがあります。それはお金の使い方に対する根本的な価値観の違いです。2000万で足踏みする人は、上、つまりアッパーマス層ら富裕層の人たちの生活を根本的に誤解しています。3000万円、5000万円持っている人は、さぞかし優雅で、お金に糸目をつけない生活をしているのだろう。高級レストランで食事をし、海外旅行に頻繁に行っているに違いないと、勝手に思い込んでいるのです。だから、自分たちも2000万まで来たんだから、少しは、彼らのような贅沢に近づいてもいいはずだと、先ほどのライフスタイルクリープに、自ら喜んで陥ります。しかし、現実は全くの逆です。隣の億万長者という有名な世界的ベストセラー本にも書かれている通り、実は富裕層と呼ばれる人たちほど支出に対して異常なほどシビアです。彼らは自分の価値観に合わないものや他人からどう見られるかという見栄に1円のお金も使いません。世間体などどうでもいいと思っているからです。彼らはボロボロの軽自動車に乗り、質素な服を着て、スーパーの割引シールを誰よりも真剣にチェックします。何億円という資産を持っているのに、そんな生活をしている人が、世の中には山のようにいるのです。なぜ、彼らはそんな行動をとるのか。ただのケチだからではありません。彼らは、お金がお金を生み出すという資本主義の絶対ルールを、骨の髄まで理解しているからです。彼らの承認欲求は、高級車やブランド品のバッグではなく、証券口座の残高や配当金で得られる自由な時間で、すでに満たされています。だから、他人にどう思われようと全く気にならないのです。見栄を張るために使うお金をすべて投資に回して、投資元本を限界まで大きくし、入金力を最大化しているからこそ、福利の雪だるまが巨大になっていくのです。雪だるまの芯が大きければ大きいほど、一転がりで増える雪の量は圧倒的に多くなります。
2000万円から3000万円へ、そしてその先へ行くために必要なのは、特別な投資のテクニックでも、ギャンブルのような一攫千金の裏技でもありません。必要なのは、たった一つのシンプルな覚悟です。見栄という無駄なコストを徹底的に排除し、投資への入金力を最大化し続けること。これ以外に壁を越える道はないのです。さて、いかがでしたでしょうか。もしあなたが今、資産2000万円前後で足踏みをしているなら、どうか一度立ち止まり、胸に手を当てて、自らの視線をチェックしてください。あなたの視線は狂っていませんか。あなたが見るべきは、下でもなく、横でもありません。ただまっすぐに、自分と家族の未来というゴールだけを見るのです。他人がどんな車に乗っていようが、どんな豪華な旅行に行こうが、あなたの人生には1ミリも関係ありません。老後、あなたがお金に困って惨めな思いをしたとき、見栄を張る相手だった彼らが、あなたを助けてくれるわけではないのです。彼らは、あなたの人生の責任を取ってはくれません。無意識のうちに膨張してしまった。ライフスタイルクリープの罠に、今すぐ気づいてください。そして、膨らみきった生活水準を、今日から少しずつ、元に戻していくのです。勇気を持って、ダウンサイジングするのです。格安スマホへの乗り換え。子供が独立したのに、入りっぱなしになっている、不要な生命保険の解約。週末の、無駄な外食の頻度の見直し。乗っていない車の売却。見栄を捨てれば、やれることは、まだたくさんあるはずです。そこから生み出された数万円は、あなたの未来を救う宝物です。見栄を捨てて浮いたお金を、新NISAという非課税の船に、全力で乗せ続けてください。2000万円の元本と、見栄を捨てて作り出した、継続的な入金力があれば、複利のエンジンは、ここから信じられないような力を発揮します。3000万円のアッパーマッソーは、夢物語ではなく、すぐ目の前にある、現実的な目標になるのです。私たち50代、60代の同世代は、本当に激動の時代を生きてきました。激しい受験競争や、就職戦争を戦い抜き、バブル崩壊後の厳しい冬の時代を、ただ必死に、家族のために働き抜いてきた世代です。本当にお疲れ様でしたと、心からねぎらいたいです。だからこそ、もう自分が肉体労働で身を削るだけでなく、お金に利益を生み出してもらう構造を持って、みんなで幸せな老後を迎えてほしい。そんな強い使命感を持って、私はこのチャンネルで発信をしています。私は決して、皆さんの恐怖を無責任に煽りたいわけではありません。この YouTube という挑戦を通して、皆さんと一緒に勉強し、投資を実践して安心に変えていける。同じ仲間を作りたいのです。今日、この動画を見た瞬間から、無意識の浪費を断ち切る決意をした方、ぜひコメント欄で、見栄を捨てます。入金力を上げます。力強く宣言してください。あなたのその宣言が、同じ壁の前でもがいている仲間の背中を強く押すことになります。そして何より、あなた自身の未来への約束になります。高評価ボタンとチャンネル登録、そして熱い決意のコメントをお待ちしています。このチャンネルでは、これからも、50代、60代からの人生を豊かにするための、現実的で、時に厳しいけれど、本当に役に立つお金の知識を発信していきます。私と一緒に賢くしたたかに自由への航路を進んでいきましょう。それではまた次回の動画でお会いしましょう。